今この瞬間からこの村、いやこの島を俺の支配下とする。あいつらに気づかれぬうちにこの島を出ろ。海を渡って逃げるんじゃ。他に3人とも助かる道はない。待ちな。誰が私の分だって言った？その10万は2人の娘の分。私のは足りないよ。私家族がいないなんて言えないよ。たとえ命を落としても。そりゃ確かに血のつながりはないけどさ、あいつらは私の子でしょ。くだらねえ愛に死ねえ。ノジコ、ナミ大好き。いつでも笑ってられる強さを忘れないで。